コインを使った裏技。その4、ネジ穴の深さ確認に使う。コインを差し込んで印をつける。均一な厚みで即席の深さゲージになる。鍋の吹きこぼれ防止。鍋の蓋と本体の間にコインを1枚挟む。わずかな隙間が蒸気を逃がす。洗濯機の振動チェック。稼働中に本体の上にコインを立てる。倒れやすければ設置が傾いているサイン。紙の重しにする。風で飛びやすいレシートやメモに置く。薄くて面積が小さく邪魔にならない。温度変化の目安に使う。冷蔵庫から出した飲み物の上に置く。結露が出始めたら室温順応の合図。コインは小さくて均一で重いという特性を使うと計測、調整、確認に強い。